り連発できています。プリミティアプレイヤーエールです。今回は栄光弾ランチャーを作ってみようと思います。撃った弾の軌道がわかる目立つ武器にしたいのでうまくできたらチャンネル登録してもらえると嬉しいです。それでは作っていきましょう。まずは弾の軌跡に合わせて光の線を出す栄光弾を作ります。と言っても実際の栄光弾のように綺麗に線を残すことは難しいので、レーザーを弾の後ろから照射することで疑似的に光の軌跡を再現することにしました。太陽電池だとはっきり見えないので、コンデンサーをつけることではっきり見えるようにします。その先にセラミックスの刃をつけたら、後ろに火薬をつけて、レーザーの熱で電化してみると、なるほど。飛んではいますが、すぐに弾が傾いて、光の角度がずれてしまいます。うまく飛ぶこともありますが、確率は高くないので、もっと安定してまっすぐ飛ぶように、太陽電池のかけらを使った4つのフィンをつけてみました。しかし、こちらを飛ばしてもそんなに安定してくれません。だったら、こんな感じで軽量プラスチックのかけらをプロペラのように貼り付けることで空力で回転させる作戦ならどうでしょうか。よし、弾ができたので早速発射すると、なるほど。少し光の線がブレていますが、近づいて追いかけていくと回転しているおかげか正面を向いたまま飛んでいってくれています。さらにダメージが与えやすくなるようにセラミックスの刃を長い形状に変更しました。ちゃんと飛んでいってくれています。ちなみにもっと弾速を上げるためにピンの数を4つに減らすとうまく飛んでくれなくなりました。ピンの抵抗も重要みたいです。弾が結構重いので遠距離だと山なりに飛びますが、よく狙って撃つことで遠くの木に当てることができました。これで栄光弾は完成したので、こちらを8発搭載した栄光弾ランチャーを作りましょう。モーターの本体を囲むように8発取り付けた後、レーザーで点火していくと、隣に引火することなく8発の弾をすべて撃つことができました。次は点火の仕組みです。こうやって大きいレーザーを取り付けて、火薬の後ろにつけた古代の合金の棒を下から熱することで発射できるようにします。さらに点火の動作を行っていないときは、上につけた銀の棒でレーザーを反射させて、そのレーザーをモーターにつながった太陽電池に当てることで、モーターを回して弾が送られるようにしています。早速試してみると、順調に3発発射した後、おっと、火薬についている棒が当たって太陽電池が壊れました。こうならないように、太陽電池の場所を調整しましょう。よし、これなら棒はどこにも当たらず後ろに飛んでいくので、バッテリーをつなげると問題なく全ての弾を発射することができました。さらにここから狙いやすくするためのレーザーサイトと発射用のトリガースイッチを取り付けることで簡単に撃てるようにしましょう。地面に固定している状態だと問題なかったので、今度は手に持って撃ってみると、弾が傾いてますね。どうやら弾の発射と同時に横方向にひねられているみたいです。そこで弾の回転を止める部品を弾の後ろについている古代の合金から新たに追加した反応防止の枠につながったゴムの棒に変更してみましたが、特に変化はありませんでした。どうやら弾が発射されるときにシリンダーが回転する動きが影響しているみたいなので、回転を止める部品は元に戻して太陽電池からの電力とトリガーを引いている間のバッテリーからの電力がモーターに供給されるようにしました。そうすると、
それでも少し球の傾きはありますが、今までより安定している気がします。回転が速すぎて、球がブレることもありますが、ちゃんと8発打てました。手に持って打った時は、遠くの木に当たった球が、回転の動きによって戻ってくるという、謎の現象も起きています。これ以上安定させるのは難しそうなので、ここで栄光弾ランチャーは完成としましょう。早速カメラに向かって撃ってみると、しっかり連発できています。見た目も派手なので、なかなかいい武器ができたんじゃないでしょうか。近くにある木を狙っても、ある程度の距離であれば、先端のセラミックスの刃を当てて破壊することができました。せっかくなので、ついでに古代のロボットも狙うと、弾が当たった後も直進する現象が起きることもありました。貫通してるみたいでかっこいいです。威力もそこそこあるので、ちゃんと当たれば一撃なのも嬉しいですね。ロボットを倒すのは十分楽しめたので、いつものように巨大な木から狙っていきましょう。距離が離れているので、最初の一撃以外はノーダメージでしたが、最後の一発がうまく当たって破壊することができました。ドローン工場の壁を狙うと、その高い威力のおかげで簡単に破壊できました。これくらい近づくとかなり当てやすいです。そして、風力発電機の方は、2発目の弾がうまく当たって簡単に破壊できました。攻撃力の高いセラミックスがついた弾をそれなりの速度で発射できるので、破壊的にも有効な兵器みたいです。それでは次はこちらのサゴキャラの大群を狙って栄光弾ランチャーで撃ってみましょう。果たしてどれくらい倒すことができるんでしょうか。早速発射すると、なるほど、弾が大きいおかげか、当たった弾が反射して他のザコキャラにも当たることで一発で複数のザコキャラを破壊することができています。8発しかない相談数ですが、意外にも多くの敵を倒せる武器だったんですね。肝心の光の奇跡についてはかなり見慣れているので、おまけ程度の存在感です。ちなみに私の視点だとこんな感じです。トリガーを引けばレーザーが展開後の古代の合金を熱して火薬が爆発することで弾が発射されます。発射された弾は後ろにレーザーを出しながら飛んでいきますが、残念ながら本物の栄光弾のような機能は描いてくれませんでした。それでもちゃんと弾が見えますし、威力もそこそこある強い武器ではあるのでよしとしましょう。それでは最後はイエロースライムに効くように金の刃をそれぞれの弾の先に追加したら、こちらの巨大スライムを狙って攻撃してみましょう。果たして倒すことはできるんでしょうか。いきますよ。発射ー。やったー。6727ダメージ。巨大スライムを倒しました。重い弾のおかげでなかなかのダメージを出してくれたみたいです。それでは、この勝利を祝して、スライムを燃やしてしまいましょう。燃えるものを集めてきて、火をつけます。いい感じに燃えていますね。よし、スライムも食べ頃になったので、食べてしまいましょう。もちろん、今回頑張ってくれた、栄光弾ランチャーさんにも、お裾分けしてあげます。はい、どうぞ。今回の動画はここまでです。面白かったと思ったら、チャンネル登録、高評価をしていただけると嬉しいです。リクエストなど、コメントもお待ちしていますね。それでは